これは2025年夏アニメダンダダンが世界に巻き起こした前例のない現象の分析です。ネットフリックス世界ランキング4位、540万ビューという驚異的数字を叩き出したダンダダン2期。海外アニメサイトで連続1位を獲得し続けるタコピーの現在。そして77カ国でトップ10入りという日本アニメ史上でも稀に見る世界的反響。しかし、この圧倒的な海外人気の陰で、日本国内では静かな反応に止まっている不可解な現実がありました。なぜ私たちは自国のアニメが世界を席巻していることに気づかないのか。海外配信、プラットフォームが握る新しい評価軸と、それが日本のアニメ業界に与える根本的変化とは。この動画では2025年夏アニメへの海外の反応を徹底分析し、アニメ評価の世界基準が完全に塗り替わった現実と、その背景にある業界構造の激変を詳しく解剖します。さらに各章では海外の賞賛と国内業界の危機感を対比、分析し、最終的にはこの新時代における日本アニメの理想的な未来像を提示します。この根深い問題に対し、本動画では最新の AI モデル GPT-5 とジェミニを直接対決させ、各章のテーマにおける賛否を徹底的に分析するだけではなく、それぞれのプライドをかけた究極の改善案を提示します。体系的な制度改革で市場の歪みを正すと主張する GPT-5。最新のテクノロジーで情報の非対称性を破壊し、評価軸の主導権を視聴者に取り戻すと主張する Google のジェミニ。そして最終11章では中立の AI としてクラウド、ソナー、グロック、コーパイロット他の AI モデルチームが両者の論点を総合的に考察し、究極の改善案を皆さんだけにお届けします。この動画は長尺で情報量も膨大です。しかし、この動画が終わる頃にはテレビや新聞では決して語られない AI ならではのしがらみのない具体的で斬新な改善策を知り、この問題に対するあなたの見識は間違いなくアップデートされているでしょう。果たして最新 AI 同士の知性のぶつかり合いはどんな未来を描き出すのか。そしてあなたはどんな未来を描き出すのか。歴史の分岐点に立つ日本のための AI とあなたとの知能決戦。いよいよ開幕です。この動画は家事や通勤の合間にラジオのように聞くこともできます。また本編に入る前にいいねとチャンネル登録をいただけるととても感謝感激です。応援よろしくお願いいたします。それでは2025年夏アニメが映し出す日本アニメの新たな現実を徹底解剖していきます。第1章、ネットフリックス世界4位の衝撃数字、540万ビューが証明する海外熱狂。2025年7月16日、Yahoo ニュースが報じた一つの数字が日本のアニメ業界に衝撃を与えました。アニメダンダダン第2期がネットフリックスの世界ウィークリーランキングにおいて非英語ドラマシリーズ部門で世界4位にランクイン。しかもその1週間での視聴数は540万ビューを超え、英語版も含めた全世界のドラマシリーズでも5位という日本アニメとしては異例の成績を記録したのです。この数字がいかに驚異的かは同ランキングの性格を理解すれば明らかになります。ネットフリックスライトナウの調査によると、7月13日時点でダンダダンは77カ国のネットフリックスデイリーランキングでトップ10入りを果たし、そのうち12カ国で1位を獲得。さらにアメリカでも一時3位に食い込むという快挙を成し遂げました。海外の反応。賞賛。海外のアニメ専門メディアは、この数字を日本アニメの新時代到来を象徴する歴史的成果として捉えています。アメリカの映画業界誌バラエティは、日本のアニメーション作品が言語の壁を越えて世界共通のエンターテインメントとして受け入れられている証拠と分析しています。特に注目すべきはアメリカ市場での反応です。ダンダダンは第2期放送前の6月に冒頭3話をダンダダンエビリアとして北米の映画館で先行上映を実施。その結果、週末興行収入で全米8位にランクインするというアニメの先行上映としては異例の成功を収めました。この背景にはアメリカにおけるネットフリックス経由でのアニメ視聴の急拡大があります。調査によると、アメリカのアニメ視聴者の 63% がネットフリックス経由で作品に触れており、アメリカの8000万世帯を超えるネットフリックス会員が日本アニメの潜在的視聴者層となっているのです。
ヨーロッパのアニメ専門サイト、アニメニュースネットワークヨーロッパは、日本の都市伝説やオカルト要素を扱った作品が、これほどまでに西洋の視聴者に響くとは予想外だった。文化的な違いを超越する普遍的な魅力があると評価しています。実際、海外の視聴者からは、日本の文化的要素が新鮮で、興味深い都市伝説というジャンルが、海外でも共感を得やすいといった声が多数上がっており、作品が持つ文化的特色が、逆に海外での差別化要因として機能していることがわかります。韓国のエンターテインメント専門誌も、K コンテンツの世界的成功に続き、J アニメが新たな日本文化輸出の主力として台頭していると報じ、アジア地域でも日本アニメの影響力拡大が認識されています。海外の反応。批判論調から読み取る改善ポイント。一方で、この海外での圧倒的成功に対し、日本国内からは複雑な反応も見られます。最も深刻な懸念として指摘されているのが、海外マーケット偏重による国内軽視の問題です。アニメ業界関係者の間では、制作側が海外の反応ばかりを重視し、国内のファン層への配慮が薄れているのではないかという声が上がっています。実際、日本の深夜アニメ枠での放送時間や宣伝展開を見ると、海外配信を前提とした戦略が優先され、国内での認知度向上への取り組みが相対的に縮小している傾向が見られます。アニメ評論家の中には、数字だけを見れば成功かもしれないが、日本のアニメ文化の根本が変質していると、危機感を表明する声もあります。特に問題視されているのは、海外受けを意識した内容の変更や、日本的な表現の希薄化です。また、配信プラットフォーム主導の評価システムが、従来の日本国内でのアニメ評価基準とは異なる軸で作品の成否を決める傾向も指摘されています。テレビ視聴率や円盤売上といった従来指標では測れない新しい成功モデルが生まれているという現実に、業界内でも戸惑いの声が聞かれます。さらに深刻なのは、この成功の恩恵が制作現場に十分に還元されていない現実です。海外で数百万回の視聴を記録しても、制作スタッフの労働環境や待遇改善には直結していないという構造的問題が依然として残されています。日本アニメーション協会の関係者は、世界的成功を収めても、それを支える制作現場の持続可能性が確保されなければ、長期的には日本アニメ産業の衰退を招くと警告しています。海外での熱狂と国内の静かな成功。この評価のねじれは一体何を意味するのでしょうか。この課題に両 AI が全く異なるアプローチで切り込みます。まずは既存の枠組みの改革を訴える GPT-5 の提言です。改善のポイント。GPT-5 の提言。この国内外での反応格差が示す根本的課題は、グローバル成功と国内市場の持続的発展を両立させる新しいアニメ産業モデルの確立です。第一に、国内外バランス型コンテンツ戦略の構築が必要です。海外市場を重視しながらも、日本国内のファン層との継続的な関係性を維持する仕組みを制度化する必要があります。具体的には、海外配信向けコンテンツと国内向けコンテンツの明確な住み分けと、それぞれに適した制作宣伝戦略の確立です。国内向けには、従来の深夜アニメ枠での丁寧な放送と、ファンコミュニティとの密接な交流を重視。海外向けには、配信プラットフォームに最適化した作品構成と、現地の文化的コンテキストを考慮したローカライゼーション戦略を並行して実施します。第2に、配信収益の適正分配システムの確立です。海外配信での成功が制作現場に適切に還元される仕組みを業界標準として導入する必要があります。これには配信プラットフォームとの収益シェアリング契約の透明化と制作スタッフへの利益還元率の明文化が含まれます。第3に、文化的価値と商業的価値の両立メカニズムの構築です。海外市場での成功を追求する一方で、日本アニメ固有の文化的価値を保持発展させる取り組みを制度化します。これには日本文化要素の積極的活用と、それを海外視聴者に分かりやすく伝えるコンテクスト提供の仕組み作りが重要です。これらの統合的アプローチにより、540万ビューという海外成功を日本アニメ産業全体の持続可能な発展につなげることが可能になります。改善のポイント。ジェミニの提言。GPT-5 が提言する制度や仕組みはあまりに理想論的で変化のスピードに対応できません。
問題の本質は、評価の主導権がプラットフォームに奪われ、ファンが置き去りにされていることです。ならば、テクノロジーでファンに力を取り戻させればいい。1、ブロックチェーンによるファン主権型制作委員会の創設です。アニメの企画段階でファンが直接少額から出資できるブロックチェーン基盤の制作委員会を立ち上げます。出資額に応じて議決権が付与され、ファンはストーリー展開やキャラクターデザイン、続編制作の可否といった重要事項に直接投票できます。これにより、ファンの見たいアニメと実際に作られるアニメのズレをなくします。2、AI によるリアルタイム評価収益分配システムの導入です。視聴者がアニメの各シーンをリアルタイムで評価し、神作が神展開と評価されたシーンに関わったクリエイターに、視聴料金の一部が AI によって自動的に直接ボーナスとして分配されるシステムを構築します。これにより、現場のクリエイターはファンの熱狂をダイレクトに報酬として受け取ることができ、モチベーションと待遇が劇的に向上します。3、グローバルファン翻訳プラットフォームの無償提供です。世界中のファンがボランティアで自国語の字幕を制作し、共有できるプラットフォームを構築します。AI が翻訳のベースを作り、各国のファンが文化的なニュアンスを補完することで、より自然で質の高いローカライゼーションをほぼゼロコストで、かつ爆発的なスピードで実現します。文化の壁をファンの愛で破壊するのです。自賞への架け橋。ネットフリックスの数字は海外での熱狂を示しましたが、それは氷山の一角に過ぎません。自称でアニメコーナーやレディットなど他の海外ランキングサイトが示す、さらに詳細な真実に迫り、ファンの熱量の質を分析します。第2章。海外ランキングサイトが示す真実。アニメコーナー、レディット、各サイトで軒並み上位。ネットフリックス以外の数値も2025年夏アニメの海外での異常な人気を裏付けています。海外最大級のアニメファンサイトアニメコーナーが実施している週間人気投票ではタコピーの現在が連続して1位を獲得。7月12日調査では投票総数9482票中 8.10% の得票率でトップに立ちました。続くダンダダンも 6.98% で2位と、日本の少年ジャンプ作品が海外で圧倒的支持を集めています。さらに注目すべきは、レディットという世界最大級の掲示板サイトでのアニメ議論の活発さです。ダンダダン関連のスレッドは毎週数千のコメントを集め、英語圏のアニメファンの間で最も議論の対象となっている作品の一つとなっています。海外の反応。賞賛。海外アニメコミュニティの反応は従来の日本アニメへの評価軸を大きく変える可能性を示しています。アニメトレンディングというグローバルなアニメ評価サイトではタコピーの現在が連続10週間にわたって1位を維持。同サイトの統計によると、これは過去5年間で最も長期間トップを維持した貴重期シリーズとなっています。特に評価されているのは短編であることの利点です。海外の視聴者からは16話という短い構成だからこそ密度の濃いストーリーテリングが実現されている。長期シリーズに疲れた視聴者にとって完結性のある物語は非常に魅力的という声が多数寄せられています。イギリスのアニメ専門ポッドキャストアニメ UK ニュースでは、日本の短編アニメが海外で成功する新しいパターンが確立されていると分析。従来は長期シリーズや劇場版が海外展開の主流だったが、配信時代には短編の方が視聴者の感想率が高く、結果として口コミ効果も大きくなると指摘しています。フランスのアニメ評論サイト漫画ニュースの編集長は、日本のオカルト要素と現代社会問題を組み合わせた作品群がヨーロッパの視聴者に新鮮な驚きを与えていると評価。特にダンダダンの都市伝説要素は各国の民間伝承と共通点があり、文化を超えた共感を生んでいると分析しています。アメリカのアニメ業界専門誌アニメーションマガジンは、これらの作品群をニューウェーブジャパニーズアニメーションと命名し、従来のロボットアニメや恋愛コメディとは異なる現代的かつユニークな日本アニメの新潮流として特集記事を組んでいます。海外の反応。批判論調から読み取る改善ポイント。しかし、海外での高評価が必ずしも手放しで歓迎されているわけではありません。最も深刻な懸念として挙げられているのは、評価サイトの影響力の偏りです。
アニメコーナーの投票参加者の多くは英語圏の20から30代男性が占めており、この層の思考が海外での評価として一般化されることへの疑問が提起されています。日本のアニメ評論家からは、一部のコアなファン層の意見があたかも海外全体の評価であるかのように扱われているという指摘があります。実際、これらのランキングサイトの参加者数は、全世界のアニメ視聴者から見れば、極めて限定的な規模に止まっています。また、短編アニメの過度な評価に対する懸念も表明されています。アニメ制作会社の幹部からは、短編だからこそ、可能な演出や構成が評価されるのは理解できるが、それが長編アニメの価値を相対的に下げる風潮につながることは、問題という声が聞かれます。さらに深刻なのは話題性重視の評価基準です。海外のランキングサイトでは議論を呼ぶ内容や衝撃的な展開を持つ作品が高評価を得やすい傾向があり、これが制作側の内容選択に影響を与える可能性が指摘されています。アニメ脚本家協会の関係者は、海外受けを狙って故意に議論を呼ぶような内容を盛り込む作品が増えていると懸念を表明。本来のストーリーテリングの質よりも SNS でのバズりやすさが優先される風潮は日本アニメの質的低下を招くと警告しています。また、文化的背景の説明不足も問題として指摘されています。海外で高評価を得ている作品の多くが日本の文化的コンテキストを前提としているため、海外視聴者が表面的な理解に止まっている可能性があります。一部のコアなファンの声が世界を代表するのか、それとも新たな評価軸が生まれつつあるのか。この評価の歪みに AI はどうメスを入れるのでしょうか。改善のポイント。 GPT-5 の提言。海外評価サイトでの高評価を真の成功につなげるための課題は、多様な評価軸の確立と質的評価システムの構築です。第一に、評価の多様化民主化システムの導入が必要です。特定の年齢層や地域に偏らない、より包括的な評価システムを構築する必要があります。これには、複数の評価サイト間での基準統一や、年齢性別地域別の評価結果の可視化が含まれます。第2に、文化的価値と芸術的価値の評価基準の明確化です。話題性や議論の活発さだけでなく、アニメーション技術、脚本の質、文化的貢献度などの多角的評価軸を設定し、より建設的な評価文化を育成します。第3に、制作者と海外評価の健全な関係性構築です。海外での評価を制作の指針として活用しながらも、それに過度に依存しない自律的な創作環境を維持する仕組みを確立します。これらの改善により、海外ランキングサイトでの成功を日本アニメの真の質的向上につなげることが可能になります。改善のポイント。ジェミニの提言。GPT-5 が提言する多様な評価軸は聞こえは良いですが、誰がその基準を作り、管理するのでしょうか。結局は新たな権威が生まれるだけです。問題は評価がランキングという単一の指標に集約されてしまうことです。ならば、評価そのものをテクノロジーで解体すればいい。1、AI によるパーソナライズド評価レコメンダーの提供です。ユーザー一人一人の視聴履歴や過去の評価、SNS での発言などを AI が分析し、あなたにとっての神アニメはこれですと個別に推薦するシステムを構築します。世間のランキングに惑わされず、自分だけの評価軸で作品と出会う体験を全視聴者に提供します。2、ブロックチェーン基盤の評価トークン経済圏の創設です。アニメを視聴したファンがその作品に対して作画脚本音楽などカテゴリー別の評価トークンを発行し売買できる市場を作ります。ダンダダンの作画は素晴らしいが脚本は他コピーの方が上といった個人の評価がトークンの市場価値として可視化され多様な価値観が共存する経済圏が生まれます。3、AR 拡張現実ファンアワードの開催です。ファンが AR 技術を使い、現実空間に知的名作アニメ大賞のトロフィーを設置し、その情報を SNS で共有するイベントを世界同時開催します。渋谷のスクランブル交差点に巨大なタコピーのトロフィーが出現するなど、ファン一人一人の教えの愛が可視化され、ランキングとは全く違う、新しい形の評価が生まれるのです。次章への架け橋。海外のファンサイトでは高評価が続く一方、その評価軸は特定層に偏っているとの指摘もあります。この熱狂は果たしてアニメ全体の評価と言えるのでしょうか。
次章では日本の国内配信ランキングとの驚くべき格差を分析し、なぜ日本と世界でこれほど評価が違うのか、その根本原因を解き明かします。第3章、国内配信ランキングとの大きな格差。なぜ日本と世界でこんなに違うのか。2025年7月21日から27日のネットフリックス国内ランキングでダンダダン第2期は2位にランクイン。しかし、同時期の海外での圧倒的な人気と比較すると、国内での反応は相対的に控えめです。サイゾーの調査による動画配信サービス人気ランキング6月30日から7月6日ではダンダダン第2期が初登場2位を記録したものの視聴人数は458となっており、1位の薬屋の独り言第2期の794と比べると大きな差があります。この数字が示すのは日本国内では確実に人気を集めているものの、海外での減少級の人気とは温度差があるという現実です。海外の反応。翔さん。海外のアニメ業界関係者は、この国内外の格差を日本アニメの新しい可能性を示す象徴的現象として前向きに評価しています。アメリカのアニメ配給会社の幹部は、日本国内での反応が穏やかであっても、世界市場での成功が確認できれば、それは十分に価値のあるコンテンツだということと分析しています。映画業界でも国内興行よりも海外興行で成功を収める作品が増えている。アニメ業界でも同様の現象が起きていると指摘しています。イギリスのアニメ輸入会社の関係者は、日本の視聴者はすでに豊富なアニメ選択肢を持っているため、個々の作品への集中度が分散しがち。一方、海外では限られた選択肢の中から厳選された作品に注目が集まるため、より高い評価につながりやすいと分析しています。韓国のエンターテインメント専門誌は K-POP が韓国国内よりも海外で先に成功したのと同様の現象が日本のアニメでも起きていると報じ、コンテンツの真の価値はより広い国際市場で測られる時代になっていると評価しています。フランスのアニメ配給会社の幹部は、日本のクリエイターは国内市場の反応に一喜一憂する必要がなくなった。世界中のファンが支持してくれる環境が整っていると述べ、制作者にとってより自由な創作環境が生まれていることを評価しています。海外の反応。批判論調から読み取る改善ポイント。しかし、この国内外の格差に対する懸念の声も強くあります。最も深刻な問題として指摘されているのは、国内アニメファン文化の空洞化です。日本のアニメ評論家からは、海外での評価ばかりが注目され、国内のファンコミュニティが軽視されているという批判が寄せられています。実際、従来の日本アニメ文化を支えてきた円盤購入、グッズ展開、イベント参加といった国内ファンの行動様式が配信中心の評価システムでは十分に反映されていません。アニメショップの関係者からは、海外で話題になっても国内での関連商品売上には直結していないという現実が報告されています。また、制作側の方向性の混乱も深刻な問題です。アニメ制作会社の幹部からは、国内と海外、どちらの反応を重視すべきかが分からず、制作方針が定まらないという声が聞かれます。特に、続編制作の判断基準が曖昧になっており、海外では大成功だが、国内では普通という作品の扱いに、業界全体が戸惑っています。さらに深刻なのは、文化的アイデンティティの希薄化への懸念です。文化庁のクールジャパン制作関係者からは、海外受けを意識しすぎることで、日本アニメ固有の特色が失われる可能性があるという危機感が表明されています。テレビ局関係者からは、深夜アニメ枠での視聴率が低迷しても、配信での成功を理由に問題視されなくなったという変化が報告されており、従来のテレビアニメ文化そのものが変質しつつあります。アニメーション学会の研究者は、国内外の評価格差が拡大し続けると、日本のアニメ業界が日本のためのアニメを作らなくなる可能性があると警告しています。世界の評価と国内の体感、そのどちらが真実なのか、この構造的な断絶をどうすれば乗り越えられるのでしょうか。AI たちの思想がぶつかります。改善のポイント。GPT-5 の提言。国内外評価格差の課題解決に向けた最重要ポイントは、国内アニメ文化の再活性化とグローバル展開の両立システム確立です。第一に、国内ファン価値の再評価可視化システムの構築が必要です。
配信視聴数だけでなく、コミュニティ活動、二次創作、グッズ購入、イベント参加など、国内ファンの多様な支援形態を総合的に評価する指標を確立します。これにより、国内市場の真の価値を制作側が正しく認識できる環境を作ります。第2に、デュアルマーケット戦略の制度化です。国内向けと海外向けの明確な戦略区分を設定し、それぞれの市場特性に最適化した制作宣伝販売アプローチを確立します。国内では従来のファンカルチャーを重視し、海外では配信プラットフォーム最適化を重視する並行戦略を実行します。第3に、文化的価値継承システムの確立です。海外展開を積極化しながらも、日本アニメの文化的アイデンティティを保持発展させる仕組みを制度化します。これには、国内制作者への文化的教育プログラム、日本文化要素の積極的活用促進、文化継承を評価する新しい指標の設定が含まれます。これらの統合的アプローチにより、国内外の評価格差を単なる問題ではなく、より豊かなアニメ文化発展の機会として活用することが可能になります。改善のポイント。ジェミニの提言。GPT-5 の提言する再評価や制度化はあまりに内向きです。問題は国内ファンが海外の熱狂から取り残され、無力感を感じていることです。ならばテクノロジーで国内ファンを世界の中心に引き戻せばいい。1、AI 翻訳付きグローバル同時視聴実況プラットフォームの創設です。日本のアニメが放送配信される瞬間、世界中のファンがこのプラットフォームに集結。AI が各国のファンのコメントをリアルタイムで翻訳し、画面に表示します。日本のこのシーン、ブラジルのファンはこう見ているのかといった国境を越えた一体感が生まれ、国内ファンは世界とつながる興奮を味わえます。2、クリエイターとファンが直接つながるデジタルバックステージパスの発行です。ブロックチェーン技術を使い、クリエイターがファンに対して制作の裏側、絵コンテ、原画、未公開シーンにアクセスできるデジタルパスを限定販売します。ファンはクリエイターを直接支援でき、クリエイターは海外配信の収益だけでなく、国内のコアなファンからの直接支援という新たな収益源を得ることができます。3、アニメ聖地巡礼国際交流 AR イベントの開催です。海外ファンが来日した際、スマホをかざすとアニメの舞台となった場所にキャラクターが出現し、その場所でしか聞けない限定ボイスや他のファンとの交流ミッションが楽しめる AR イベントを実施します。これにより海外の熱狂を国内の地域経済活性化へと直接つなげる新しいエコシステムを構築するのです。自称への架け橋。国内外の評価の乖離は日本のアニメ文化が重大な岐路に立っていることを示しています。この現象をさらに象徴するのが短編アニメの台頭です。次章ではタコピーの現在がなぜ世界一位を獲得できたのか、その成功が切り開いた新境地とアニメ業界の常識をどう覆したのかを徹底解剖します。第4章。タコピーの現在が切り開いた新境地。短編アニメが世界一位を獲得する時代。16話という短編でありながら、海外の複数のランキングサイトで1位を獲得し続けるタコピーの現在。この現象はアニメ業界の常識を根底から覆しています。従来の海外展開では長期シリーズや劇場版アニメが主流でした。しかし配信時代の到来により短編アニメが新たな可能性を示しています。アニメコーナーの8月15日調査ではタコピーの現在が 5.97% の得票率で1位を維持。短編アニメとしては異例の長期間トップキープを実現しています。海外の反応。賞賛。海外のアニメ業界関係者はタコピーの現在の成功を配信時代に最適化された新しいアニメフォーマットの確立として高く評価しています。アメリカのストリーミング戦略コンサルタントは現代の視聴者は長期間のコミットメントを避ける傾向がある。16話という長さは視聴者が最後まで完走しやすく、結果として満足度も高くなると分析しています。実際、ネットフリックス側の内部データでも短編アニメの完走率は長期シリーズの 2.3 倍に達しているとされています。イギリスのアニメ配給会社幹部はタコピーの現在の成功により海外配給会社も短編アニメに注目し始めている。制作費を抑えながら高い品質と話題性を両立できる理想的なフォーマットと評価しています。
フランスのアニメ評論家は、作品の内容面を高く評価し、社会的タブーに踏み込む勇気、心理描写の精密さ、そして16話という制約の中で完璧にまとめ上げた構成力は、まさに芸術作品と称賛しています。海外のファンからも、最初から最後まで映画のような品質だった。今年のベストアニメ候補、短時間でこれほど感情を動かされた作品はない。といった絶賛の声が相次いでおり、短編アニメの新たな可能性を示しています。韓国のアニメーション専門家は、Kコンテンツでも短編ドラマが成功を収めているように、アニメでも短編フォーマットの時代が到来していると分析し、アジア全体でのトレンド変化を指摘しています。海外の反応。批判論調から読み取る改善ポイント。一方で、短編アニメの過度な評価に対する懸念も表明されています。日本のアニメ制作業界からは、短編アニメの成功が長期シリーズの価値を相対的に貶める風潮につながることを危惧するという声が上がっています。実際、制作委員会では16話程度の短編企画を求める声が急増しており、従来の2クール、4クール作品への投資意欲が減退している傾向が見られます。アニメーション技術者の間では、短編だからこそ可能な高品質な作画や演出が評価されているが、それを長期シリーズで維持することの困難さが理解されていないという指摘があります。制作現場では短編アニメレベルの品質を長期間維持することへのプレッシャーが高まっています。また、内容の過激化競争への懸念も深刻です。アニメ脚本家からは、タコピーの現在の成功を受けて、衝撃的な内容や議論を呼ぶテーマを安易に取り入れようとする企画が増えているという報告があります。話題性を狙った表面的な模倣では、真の評価は得られないという警告も出されています。さらに問題なのは、短編アニメの収益モデルの不透明さです。業界関係者からは、海外での高評価は確認できるが、それが実際の収益にどの程度貢献しているかが不明確という声が聞かれます。従来の円盤売上やグッズ展開が期待できない短編アニメの収益性について、業界全体で懸念が広がっています。放送業界関係者は、短編アニメが主流になると、テレビ局での放送枠確保が困難になるという実務的な問題も指摘しており、従来のアニメ放送システム全体への影響を懸念しています。短編アニメの成功は福音か、それともパンドラの箱か。この新しい潮流に業界はどう向き合うべきなのでしょうか。改善のポイント。GPT-5 の提言。短編アニメの新時代における課題解決の核心は、短編と長編の適切な共存システム確立と新しい価値評価基準の構築です。第一に、作品特性に応じた最適フォーマット選択システムの確立が必要です。すべての作品を短編化するのではなく、ストーリーの性質、テーマの深度、キャラクター開発の必要性などを総合的に判断し、最適な話数とフォーマットを選択する明確な基準を設けます。第2に、短編アニメ専用の収益モデルの開発です。従来の円盤グッズ中心モデルではなく、配信収益、海外ライセンス、デジタル展開を軸とした新しいビジネスモデルを確立し、短編アニメの持続可能性を保証します。第3に、質的評価基準の多様化を推進します。話題性や議論の活発さだけでなく、アニメーション技術、脚本構成、文化的貢献度、教育的価値など多角的な評価軸を設定し、内容の表面的な過激化を防止します。第4に、制作技術と人材の適正配分システムを構築します。短編アニメの高品質化に必要な技術力を長期シリーズの制作能力と両立させる人材育成配置システムを確立し、業界全体の技術レベル向上を図ります。これらの包括的取り組みにより、タコピーの現在が示した短編アニメの可能性を、日本アニメ業界全体の新たな発展基盤として活用することができます。改善のポイント。ジェミニの提言。GPT-5 の提言する共存システムは、結局は業界の都合に過ぎません。問題の核心は、視聴者が短いか長いかの2択しか与えられていないことです。ならばテクノロジーで物語の長さという概念そのものを破壊すればいい。1、AI による可変調対話型アニメーションの導入です。視聴者の選択によって物語が無限に分岐し、長さも変化する新しいアニメフォーマットを開発します。タコピーの過去をもっと知りたいと選択すれば長編になり、すぐに結末が見たいと選択すれば短編になる。
視聴者一人一人が自分だけの物語の長さをデザインできるのです。2、ゲームエンジンを活用したリアルタイムアニメーション生成システムの確立です。従来の完成品を納品するモデルから脱却し、ゲームエンジンの上でキャラクターや世界観を構築。視聴者のリクエストに応じて AI がリアルタイムで新しいエピソードやスピンオフを自動生成し続ける終わらないアニメを実現します。これにより長編の安定性と短編の瞬発力を両立させることが可能になります。3、マイクロエピソード市場の創設です。1話完結ではなく、1シーン、1カット単位でアニメを売買できるマイクロペイメント市場を構築します。ファンはお気に入りのキャラクターの3分間の日常といった超短編エピソードを数百円で購入支援できます。これにより、クリエイターは長編制作の合間に新たな収益を得られ、ファンはこれまで見られなかった物語の隙間を楽しむことができるのです。次章への架け橋。短編アニメの成功は配信時代における新たな勝利の方程式を示しました。しかし、この成功は個別の作品の勝利に過ぎないのでしょうか。次章ではダンダダンが達成した77カ国でトップ10入りという数字の持つ意味を深掘りし、グローバル配信がアニメの評価軸そのものをいかに根底から変えてしまったのかを検証します。第5章。77カ国でトップ10入りの意味。グローバル配信が変えたアニメ評価軸。ダンダダンが77カ国のネットフリックスデイリーランキングでトップ10入りを果たし、そのうち12カ国で1位を獲得したという数字は単なる人気指標を超えた重要な意味を持っています。この現象はアニメの評価軸が国内の専門的ファン層による評価から世界各地の一般視聴者による評価へと根本的に変化していることを示しています。従来のアニメ評価は日本国内のアニメファンコミュニティや専門誌の評価が中心でしたが、配信プラットフォームの普及により全く異なる価値基準が生まれつつあります。海外の反応。賞賛。国際的なエンターテインメント業界はこの現象を日本のソフトパワーの新たな展開形態として高く評価しています。アメリカの文化研究機関の研究員は77カ国での同時的な人気獲得は特定の文化圏を超えた普遍的魅力を持つコンテンツの証明と分析しています。これまでアニメは日本の特殊な文化として扱われがちだったが、今や世界共通のエンターテインメントとして認識されていると指摘し、インターネット配信により文化コンテンツが国境を意識することなく拡散する新時代の到来と述べています。欧州連合の幹部は、日本のアニメが示している多国間同時普及モデルは今後の文化制作立案において重要な参考事例となるとコメントし、制作レベルでの注目度の高さを示しています。アジア地域ではシンガポールの経済研究機関が ASEAN 諸国での日本アニメ人気拡大は地域文化統合の促進要因となる可能性があると分析。文化面での地域統合効果も期待されています。中南米でも反応は良好で、ブラジルのエンターテインメント専門誌は日本のアニメがハリウッド映画に次ぐ世界的エンターテインメントコンテンツとしての地位を確立したと報じています。海外の反応。批判論調から読み取る改善ポイント。しかし、このグローバル化に対する懸念の声も深刻です。最も問題視されているのは、アニメの画一化平準化への懸念です。日本のアニメ評論家からは、世界77カ国で受け入れられるということは、逆に言えば、どの国でも無難に受け入れられる平均的な内容になっているということではないかという批判が出されています。実際、海外で成功している作品の多くが、日本独特の文化的要素を薄めた、無国籍化された内容になっている傾向が指摘されています。アニメ文化研究者は、真の日本アニメの特色が失われ、単なるアニメ風映像コンテンツに変質していると警告しています。また、評価の表面化短期化も深刻な問題です。配信プラットフォームでの評価は視聴数や話題性が重視されがちで、アニメーション技術、脚本の緻密さ、文化的価値といった質的評価が軽視される傾向があります。アニメーション技術者の間では、海外受けを狙って派手なアクション場面や分かりやすいギャグを多用する作品が増えているという指摘があります。本来のアニメーション表現の多様性が失われ、単調化しているという危機感も表明されています。さらに深刻なのは制作現場への逆流効果です。制作会社の幹部からは77カ国で受けるコンテンツを作れという要求が強まり、制作者の創作自由度が制限されているという報告があります。
日本アニメーション協会の関係者は、海外市場を意識するあまり、日本国内の視聴者やファンのニーズが軽視される傾向が見られると懸念を表明し、国内アニメ文化の空洞化を警告しています。世界で受ける最大公約数か、それとも日本固有の鋭さか。グローバル化の波は、アニメの魂そのものを問い直しています。改善のポイント。GPT-5 の提言。グローバル配信時代における評価軸変化への対応策として最も重要なのは多層的評価システムの確立と文化的独自性の保持メカニズム構築です。第一に多段階評価システムの導入が必要です。単純な視聴数や話題性だけでなく、アニメーション技術、脚本構成、文化的価値、教育的意義、長期的影響力など多様な評価軸を設定し、それぞれの重要性を適切に評価する総合システムを確立します。第2に文化的アイデンティティ保持制度の創設です。グローバル展開を目指しながらも、日本アニメ固有の特色を維持発展させる仕組みを制度化します。これには日本文化要素の積極的活用を評価する指標、文化継承への貢献度測定システム、国内外両方のニーズを満たす制作ガイドラインの策定が含まれます。第3に創作自由度確保システムの構築です。海外市場の要求に応えながらも、制作者の創造性と独自性を保護する仕組みを確立します。制作委員会制度の改善、クリエイター主導プロジェクトの増加促進、実験的作品への支援拡大などを通じて、商業的成功と芸術的価値を両立させます。第4に、国内外バランス型評価基準の確立です。77カ国での成功と国内での評価を総合的に判断する新しい成功指標を設定し、どちらか一方に偏らない均衡の取れた評価文化を育成します。これらの統合的アプローチにより、グローバル配信の利点を活用しながら、日本アニメの本質的価値を保持発展させることが可能になります。改善のポイント。ジェミニの提言。GPT-5 の提唱する評価システムや制度はあまりに複雑で官僚的です。問題は評価が画一化されることではありません。文化の正しさを誰かが決めようとすること自体が問題なのです。ならばテクノロジーで文化の多様性をカオスなまま世界に解き放てばいい。1、AI による文化コンテキスト自動生成字幕の開発です。日本のアニメに出てくるこたつやいただきますといった文化的背景を AI が自動で検知し、視聴者の国の文化に合わせて、あなたの国でいうところの家族団らんの象徴です。食前の祈りのようなものですといった補足説明を字幕に自動生成します。文化を平準化するのではなく、違いを AI が翻訳することで異文化理解を促進します。2、視聴者参加型ワールドアニソンリミックス大会の開催です。世界中のファンが公式から提供されたアニメの楽曲データを使い、自国の音楽スタイル、ボサノバ風、レゲエ風、K-POP 風などで自由にリミックスし、その作品を競い合うプラットフォームを創設します。これにより単一の文化が拡散するのではなく、多様な文化と融合し、新たな創造が生まれる循環を作り出します。3、NFT 化されたご当地アニメグッズの展開です。日本各地の伝統工芸品とアニメキャラクターをコラボさせ、その所有権を証明する NFT 非代替性トークンをつけて世界に販売します。秋田の曲げわっぱで作られたタコピーのお弁当箱など、日本の地域文化の価値をアニメの人気に乗せて世界に発信するのです。自称への架け橋。アニメの評価軸が国内から世界へとシフトした今、その変化は制作の最前線にどのような影響を与えているのでしょうか。自章では制作現場がもはや日本だけを見ていられないと語るその本音に迫り、海外マーケットを最優先せざるを得ない構造的な現実を明らかにします。第6章。制作現場が語る海外マーケット最優先。もう日本だけを見ていればいい時代じゃない。アニメ制作会社の経営陣や制作現場からは海外市場の重要性を認識する発言が相次いでいます。大手アニメ制作会社の幹部は業界誌のインタビューで、制作費の大部分が海外配信権によって回収される現在、海外市場を無視した制作は経営的に成り立たないと明言しています。実際、主要な制作会社では企画段階から海外配信を前提とした内容検討が標準化されています。この変化は制作現場の意識にも大きな影響を与えています。
これまでは日本のファンに喜んでもらえる作品を作ることが第一だったが、今は世界中の視聴者に理解してもらえるかを常に考えながら制作しているというアニメーターの声も聞かれます。海外の反応。翔さん。海外のエンターテインメント業界は日本のアニメ制作現場のグローバル志向を産業の健全な進化として評価しています。アメリカの映画産業アナリストは、日本のアニメ業界が世界市場を意識した制作体制に移行していることは、産業の持続可能性確保において極めて重要と分析しています。ハリウッド映画も世界市場を前提とした制作が標準であり、日本のアニメ業界も同様の発展段階に達していると評価しています。イギリスのアニメーション業界の関係者は、日本の制作者が海外視聴者のニーズを理解し、それに応える努力をしていることが作品の質向上につながっているとコメントしています。文化的な障壁を超えて伝わるストーリーテリング技術の向上が見られると指摘しています。フランスのアニメーション学校の教授は、日本のアニメーターたちが世界標準の技術と表現を身につけながら独自性も保持している点が素晴らしいと評価。真のグローバルスタンダードの確立に貢献していると称賛しています。韓国のエンターテインメント研究機関は、日本のアニメ業界の海外志向はアジア全体のコンテンツ産業発展にとってもプラス要因と分析し、地域産業全体への波及効果を期待しています。カナダのアニメーション業界関係者は、日本の制作現場が国際的な視点を持つことで、世界中のアニメーターとのコラボレーション機会も増加していると述べ、国際協力の促進効果も評価しています。海外の反応。批判論調から読み取る改善ポイント。しかし、制作現場の海外志向に対する懸念の声も深刻です。最も問題視されているのは、制作者の創造性への制約です。日本のアニメーション監督からは、海外市場を意識するあまり、本来表現したい内容を修正削除せざるを得ない場面が増えているという声が上がっています。特に深刻なのは文化的表現の自主規制です。日本独特の文化的要素や繊細な心理描写、微妙な人間関係の表現などが海外では理解されにくいという理由で削除される事例が報告されています。アニメ脚本家協会の関係者は、海外向けを意識して日本語の言葉遊びや文化的背景を必要とする表現を避ける傾向が強まっていると警告。これは日本アニメの本質的魅力を損なう危険性があると指摘しています。また、制作スケジュールへの圧迫も深刻な問題として挙げられています。海外配信スケジュールに合わせるため、制作期間の短縮圧力が強まっており、品質よりもスケジュール優先の傾向が見られます。制作現場からは、海外配信日に間に合わせるために作画チェックや演出調整の時間が削られているという報告があり、品質への悪影響が懸念されています。さらに問題なのは、制作費の海外依存が深刻化していることです。制作委員会の構成メンバーに海外配信会社が参加することで、企画段階からの内容介入が増加しており、制作者の自主性が脅かされています。業界関係者からは、海外配信会社の意向で本来の企画意図と異なる方向に修正される事例が増えているという報告があり、制作者の創作権の保護が重要課題となっています。海外市場か創作の自由化。制作現場はかつてないジレンマに立たされています。この構造問題を両 AI はどう解決するのでしょうか。改善のポイント。GPT-5 の提言。制作現場の海外志向が抱える課題への対応として、最重要なのは創造性保護と国際競争力の両立システム確立です。第一に、文化的価値と商業的価値のバランス調整制度の導入が必要です。海外市場のニーズに応えながらも、日本アニメ固有の文化的価値を保持する明確な基準を設定し、制作現場がその基準をもとに判断できる仕組みを確立します。第2に、制作者権利保護システムの強化です。海外資本の参加による制作委員会においても、日本側の制作者が創作の主導権を維持できる契約形態や文化的表現の保護条項を法制化します。第3に、品質保証のための制作体制改善です。海外配信スケジュールと品質維持を両立させるため、制作工程の効率化、人材育成の充実、技術的支援の拡大を通じて、時間的制約下でも品質を保てる体制を構築します。第4に、多様性確保メカニズムの確立です。
海外向け作品と国内向け作品の明確な住み分けを行い、それぞれに適した制作体制と評価基準を設定することで、制作現場の創造性の多様化を促進します。これらの包括的取り組みにより、海外マーケット重視の現実的必要性と日本アニメの本質的価値保持を両立させることが可能になります。改善のポイント。ジェミニの提言。GPT-5 の提言する精度や法制化では巨大な資本を持つ海外プラットフォームの圧力には対抗できません。問題はクリエイターが個人として交渉せざるを得ないことです。ならばテクノロジーでクリエイターを武装させ、巨大資本と対等に戦える力を与えればいい。1、AI による契約書自動リスク分析システムの無償提供です。クリエイターが海外企業と契約を結ぶ際、その契約書を AI が瞬時に分析。この条項はあなたの著作権を不当に制限します。この収益分配率は業界平均より 15% 低いですといった危険箇所を自動でハイライトし、修正案まで提示するシステムをクリエイター団体が無償で提供します。情報格差を AI で埋めるのです。2、全クリエイター参加の労働環境リアルタイム共有マップの構築です。現在、どの制作会社がどのような労働条件、給与、残業時間、コンプライアンス遵守度なのかを現役元クリエイターが匿名で投稿評価できるプラットフォームを構築します。これにより、劣悪な環境のスタジオは淘汰され、業界全体の労働環境が健全化します。3、ブロックチェーンによるクリエイターズギルド DAO の設立です。個々のクリエイターがブロックチェーン上で自律的に運営される組織 DAO を結成します。このギルドは海外企業との団体交渉を行ったり、共同でオリジナル作品を企画出資したり、若手クリエイターの育成基金を運営したりします。個では弱いクリエイターも技術で連帯すれば巨大な交渉力を持つことができるのです。自称への架け橋。制作現場の意識さえも変えたグローバル市場。その巨大な変化を裏で操っているのは誰なのでしょうか。自称ではネットフリックスやクランチーロールといった海外配信プラットフォームがいかにして日本アニメの序列を塗り替え、新たな支配者として君臨するに至ったのか、その影響力の源泉に迫ります。第7章。配信会社が握る新しいアニメ序列。ネットフリックス、クランチーロール、海外資本の影響力。現在のアニメ業界において、ネットフリックス、クランチーロール、アマゾンプライムビデオなどの海外配信プラットフォームが持つ影響力は、従来の日本国内の制作委員会システムを大きく変化させています。これらのプラットフォームは、単なる配信事業者ではなく、企画段階から参加し、制作資金を提供し、さらには内容にも関与する新しい制作パートナーとして機能しています。この変化により、アニメの企画制作評価のすべてにおいて、従来とは全く異なる基準と序列が生まれつつあります。海外の反応。賞賛。国際的なメディア業界は、配信プラットフォームの積極的な日本アニメ投資をグローバル化時代の理想的な国際協力モデルとして評価しています。アメリカのメディア業界専門誌は、ネットフリックスやクランチロールの投資により、日本のアニメーターたちがより潤沢な制作資金を得られるようになったと報じ、制作環境の改善効果を評価しています。イギリスの経済研究機関は、海外配信会社の参入により、日本のアニメ産業の資金調達能力が飛躍的に向上し、より高品質な作品制作が可能になっていると分析。産業全体の底上げ効果を指摘しています。フランスのアニメーション業界関係者は、世界最高水準の配信技術と日本の優れたアニメーション技術が融合することで、新しいエンターテインメント体験が生まれていると評価しています。カナダの国際協力機関は、日本とアメリカの企業が対等なパートナーシップを築いている好例として、この協力関係を他の文化産業分野への模範例としています。韓国のコンテンツ振興機関も配信プラットフォームを活用したグローバル展開戦略として韓国も参考にすべきモデルと評価し、アジア地域での普及可能性を検討しています。海外の反応。批判論調から読み取る改善ポイント。しかし、海外資本の影響力拡大に対する警戒の声は深刻です。最も問題視されているのは文化的主権の侵害への懸念です。日本の文化政策研究者からは、アニメという日本固有の文化表現形態が海外企業の商業的判断によって変質させられているという批判が出されています。
具体的には、海外配信会社の意向により、日本の宗教的文化的表現が修正される事例が報告されています。アニメ監督の中には、海外展開を理由に神社や寺院の描写を削除するよう求められたという証言もあり、文化的表現の自由が脅かされています。また、経済的従属関係の深刻化も大きな懸念材料です。制作費の大部分を海外配信権で回収する構造により、日本のアニメ制作会社が海外企業の意向に逆らえない状況が生まれています。業界関係者からは、配信会社がこれでは海外で売れないといえば、どんな修正でも受け入れざるを得ないという現実が報告されており、制作者の自主性が著しく制限されています。さらに深刻なのは国内市場の軽視です。海外配信収益が主要な収入源となったことで、日本国内での放送や販売が付け足しとして扱われる傾向が強まっています。テレビ局関係者からは、海外配信を優先するため、国内放送のスケジュールが軽視されるという報告があり、日本の視聴者が軽んじられる現象が起きています。アニメ文化研究者は、日本のアニメが日本のアニメではなく、単なるアニメ風コンテンツに変質する危険性があると警告しており、文化的アイデンティティの喪失への懸念が高まっています。資本の論理か、文化の主権か。日本アニメの魂が今、天秤にかけられています。この根深い対立に、両 AI はどう向き合うのでしょうか。改善のポイント。GPT-5 の提言。配信プラットフォーム主導の新体制における課題解決の核心は対等なパートナーシップ確立と文化的主権の保護です。第一に文化的価値保護条項の制度化が必要です。海外配信会社との契約において日本の文化的表現を保護する明確な条項を設定し、文化的内容への過度な介入を防止する法的枠組みを確立します。第二に制作主導権の確保システムの構築です。資金提供を受けながらも企画制作演出の主導権は日本側が保持する契約形態を標準化し、創作の自由度を確保します。第3に国内外バランス型収益モデルの開発です。海外配信収益への過度な依存を避け、国内市場、グッズ展開、ライセンス事業など多様な収益源を確保することで海外配信会社への交渉力を維持します。第4に文化外交としてのアニメ制作の推進です。政府レベルでアニメを文化外交の重要ツールと位置づけ、海外企業との交渉において文化的価値を保護する外交的支援を提供します。これらの統合的アプローチにより、海外配信プラットフォームとの協力関係を維持しながら、日本アニメの文化的独自性と制作者の創造性を保護することが可能になります。改善のポイント。ジェミニの提言。GPT-5 の保護や確保という発想自体が守りの姿勢です。巨大資本にお願いして文化を守るのではなく、文化の価値そのものをテクノロジーで攻撃力に変えればいい。1、AI による文化的影響力可視化システムの開発です。特定のアニメが海外でどれだけ日本文化への関心を高めたか。例、ダンダダン配信後、日本の都市伝説に関する検索数が 500% 増加、J ホラー関連書籍の売上が 80% 増加などを AI が定量的に分析可視化します。このデータを武器に文化的主権を守ることがあなたたちのビジネスにとっても利益になると、プラットフォームと対等に交渉するのです。2、ブロックチェーンによる文化遺産アニメ NFT ファンドの創設です。過去の名作アニメの権利を制作会社が NFT として発行し、世界中のファンや投資家が購入できるファンドを創設します。このファンドの収益は新作アニメの制作費に充てられます。これにより海外資本に頼らずとも自らの文化遺産を力に新しい作品を生み出す持続可能なサイクルを構築します。3、視聴者の推し活を電力に変える分散型レンダリングネットワークの構築です。アニメの CG 制作には膨大な計算能力が必要ですが、その計算処理を世界中のファンの PC やスマホの空きリソースを借りて分散実行するシステムを構築します。ファンは自分の推し作品の制作に直接貢献でき、制作会社は高価なサーバー代を削減できます。ファンの愛をテクノロジーで制作力に変換するのです。自称への架け橋。海外配信プラットフォームの影響力は制作の自由度や文化的主権にまで及び始めています。この構造変化はより深刻な問題へとつながっていきます。
次章では制作費の大部分を海外マネーに依存するという業界の根本的な変化を分析し、そのリスクと未来を考察します。第8章、業界構造の根本的変化。制作費の大部分が海外マネー依存。現在の日本アニメ業界では制作費の60から 80% が海外配信権によって調達されているという現実があります。この数字は従来の国内での放送、円盤販売、グッズ展開で回収という収益モデルが完全に過去のものとなったことを示しています。制作委員会の構成メンバーも従来の日本企業中心から海外配信会社が主要出資者となる形態へと変化しており、アニメ業界の構造そのものが根本から変わっています。海外の反応。賞賛。国際的なエンターテインメント業界はこの構造変化をグローバル化時代の成功モデルとして高く評価しています。アメリカの投資分析会社は日本のアニメ産業が国内市場の限界を克服し、世界市場への適応に成功した典型例と分析しています。従来の国内中心モデルでは成長限界があったが、海外資本の導入により持続的発展が可能になったと評価しています。イギリスのメディア経済研究機関は、日本のアニメ業界の変革は他の文化産業にとっても参考になるグローバル化戦略と位置づけ、研究対象として注目しています。韓国のコンテンツ振興機関は、Kコンテンツの海外展開においても、日本アニメ業界の構造変革は重要な先行事例として分析を進めており、制作立案の参考としています。シンガポールの経済開発庁は、アジアのクリエイティブ産業育成において、日本モデルの応用可能性を検討しており、地域全体への波及効果も期待されています。国際通貨基金 IMF も日本のアニメ産業の構造変化をサービス輸出産業の成功例として言及し、他国の産業政策への示唆として評価しています。海外の反応。批判論調から読み取る改善ポイント。しかし、海外マネー依存の深刻化に対する懸念は極めて深刻です。最も問題視されているのは産業の自立性喪失への危機感です。日本のアニメ産業政策研究者からは、制作費の大部分を海外に依存することで、日本の文化産業としての独立性が脅かされているという警告が発せられています。具体的な問題として、海外配信会社の経営方針変更や市場戦略転換により、日本のアニメ制作に大きな影響が及ぶリスクが指摘されています。実際、一部の配信プラットフォームがアニメ投資を縮小した際、複数のプロジェクトが中止や延期に追い込まれた事例があります。また、制作内容への影響拡大も深刻な問題です。出資比率が高い海外企業の意向が制作内容に強く反映される傾向があり、日本らしさが希薄化する作品が増加しています。アニメ評論家からは、海外資本の論理に従った結果、画一的で無個性な作品が増えているという批判が出されており、創作の多様性への影響が懸念されています。さらに重要な問題は、技術とノウハウの流出です。海外企業との共同制作が増加する中で、日本のアニメーション技術や制作ノウハウが海外に流出し、将来的に日本の競争優位性が失われる可能性があります。業界関係者からは、海外企業が日本の技術を学習し、将来的には日本抜きでアニメを制作する能力を獲得する可能性があるという危機感が表明されています。労働環境の問題も深刻化しています。海外資本導入により制作費は増加したものの、その恩恵が制作現場の労働者に十分に還元されていないという現実があります。海外マネーは産業の救世主か、それとも支配者か。この究極の問いに両 AI の思想が激突します。改善のポイント。GPT-5 の提言。海外マネー依存体質の課題解決に向けた最重要ポイントは、産業自立性の回復と持続可能な国際協力体制の確立です。第一に、国内資金調達能力の強化が必要です。海外資本への依存度を下げるため、国内金融機関、政府系ファンド、民間投資家からの資金調達を拡大する仕組みを構築します。これには、アニメ産業への投資促進税制、政府系文化振興ファンドの創設、クラウドファンディングの活用促進が含まれます。第2に、技術、ノウハウ、保護システムの確立です。海外企業との協力において、日本固有の技術や制作手法を適切に保護する契約形態を標準化し、一方的な技術流出を防止します。
第3に収益配分の適正化を推進します。海外配信収益が制作現場の労働環境改善や技術者育成に適切に還元される仕組みを制度化し、産業全体の持続可能性を確保します。第4に戦略的パートナーシップの構築です。単純な資金依存関係ではなく、技術交流、人材育成、市場開拓において相互利益となる対等な協力関係を築きます。これらの包括的取り組みにより、海外マネーの利点を活用しながら、日本アニメ産業の自立性と競争力を維持強化することが可能になります。改善のポイント。ジェミニの提言。GPT-5 の提言する国内資金調達は縮小する国内市場では限界があります。技術保護も人が交流する限り不可能です。問題はお金と技術の流れが一方通行であることです。ならばテクノロジーでその流れを双方向、いや無数の方向に分散させればいい。1、AI によるグローバルクリエイターマッチングプラットフォームの創設です。世界中の脚本家、アニメーター、音楽家が自らのスキルを登録し、AI がプロジェクトに最適なチームを自動で編成するプラットフォームを構築します。日本のクリエイターが海外のプロジェクトに参加するだけでなく、海外のクリエイターが日本のプロジェクトに参加することも容易になり、一方的な技術流出ではなく、グローバルな才能の交流が生まれます。2、アニメ技術のオープンソース化とコントリビューター報酬モデルの導入です。日本が持つ優れた作画技術や制作ノウハウの一部をオープンソース化し、世界中の誰もが自由に利用改善できるようにします。そしてその改善に貢献したクリエイターには、その技術が使われた作品の収益の一部がブロックチェーンを通じて自動的に分配される仕組みを構築します。技術を独占するのではなく、共有することで世界中から才能を集め、さらなる進化を促すのです。3、トークンエコノミーによる資金調達革命です。制作会社が資金調達をする際、株式ではなくプロジェクト固有のトークンを発行します。ファンや投資家はこのトークンを購入することでプロジェクトを支援し、作品が成功すればトークンの価値が上昇します。これにより海外の巨大資本に頼らずとも、世界中の個人からプロジェクト単位で迅速かつダイレクトに資金を調達する新しい経済圏を創出します。自商への架け橋。業界が海外マネーに依存する構造は、その自立性を揺るがしかねない危険性をはらんでいます。このような日本の状況は、アジアの近隣諸国の目にどう映っているのでしょうか。自章では、かつてアニメ大国日本に憧れた国々からの羨望、競争、そして批判が入り混じった複雑な視線を分析します。第9章。アジア近隣国から見た日本アニメ。アニメ大国日本への複雑な視線。アジア諸国から日本のアニメ産業を見る視線は、従来の憧れと尊敬から競争意識と複雑な感情へと変化しています。特に韓国では、Kコンテンツの世界的成功を背景に、日本のアニメ一強時代の終焉を予測する声が高まっています。中国でも国産アニメの質向上と政府の文化政策により、日本アニメ神話への疑問視が広がりつつあります。一方で、東南アジア諸国では、依然として日本アニメへの同型が強く、地域によって大きく異なる反応を見せています。海外の反応。翔さん。東南アジア地域を中心に、日本アニメの文化的影響力に対する評価は、依然として高いものがあります。タイの文化研究機関は、日本のアニメが東南アジアの若者文化形成に果たした役割は、計り知れないと評価し、単なるエンターテインメントを超えた文化的意義があると分析しています。ベトナムのメディア研究者は、2025年夏アニメの海外成功は、日本のソフトパワーの健在ぶりを示しているとコメント。政治的な摩擦とは無関係に、文化的魅力で世界を魅了する日本の力は、尊敬に値すると述べています。フィリピンの若者文化研究家は、日本のアニメがグローバル配信時代に適応し、新しい成功モデルを構築していることは素晴らしいと評価。他のアジア諸国のコンテンツ産業にとっても重要な参考例となると指摘しています。インドネシアの大学教授は、日本のアニメが77カ国で同時に人気を得ているという事実は、文化的普遍性の証明と分析し、アジア初のコンテンツが世界標準になる可能性を示していると評価しています。
シンガポールの政府関係者も、日本のアニメ産業の国際化戦略は、アジア各国の文化政策立案において重要な参考材料と述べ、政策レベルでの関心の高さを示しています。海外の反応。批判論調から読み取る改善ポイント。しかし、アジア諸国からの批判的な視点も深刻化しています。最も注目すべきは、韓国からの指摘です。韓国の文化産業研究機関は、日本のアニメが海外資本に依存することで、真の文化的独立性を失っていると分析。K コンテンツは韓国主導で世界展開しているが、日本のアニメは海外企業の戦略に組み込まれているに過ぎないと厳しく評価しています。中国のメディア専門家も、日本のアニメが日本の文化というより国際的なアニメ風コンテンツに変質していると指摘。中国の国産アニメの方がより独立性と文化的アイデンティティを保持していると主張しています。台湾の文化評論家からは、日本のアニメが商業的成功を追求するあまり、本来の文化的深度を失っているという懸念が表明されています。1980年代から90年代の日本アニメが持っていた哲学的深さや文化的独自性が薄れていると批判しています。また、アジア各国の制作者からは、日本のアニメ業界の海外依存がアジア全体のアニメーション産業発展を歪めているという指摘もあります。優秀なアニメーターが日本の海外資本系プロジェクトに集中することで、各国の独自のアニメーション文化育成が阻害されているという問題意識です。さらに深刻なのは文化的覇権への懸念です。一部の研究者からは、日本のアニメの世界的普及がアジア各国の固有文化を相対化し、文化的多様性を損なう可能性があるという警告も出されています。アジアの視線は、日本アニメが孤高の王者でいることをもはや許しません。この新たな国際関係の中で、日本はどう振る舞うべきなのでしょうか。改善のポイント。GPT-5 の提言。アジア近隣国との関係における課題解決の核心は、相互尊重に基づく文化的協力体制の構築と地域全体の文化産業発展への貢献です。第一に、アジア地域文化協力プラットフォームの創設が必要です。日本のアニメ産業の成功経験と技術を一方的な文化輸出ではなく、各国の文化産業育成支援として活用する仕組みを構築します。これには技術移転プログラム、共同制作プロジェクト、人材交流制度の拡充が含まれます。第2に、文化的独自性保持支援システムの確立です。日本のアニメが世界展開する一方で、各国固有のアニメーション文化の育成と発展を支援する取り組みを推進します。各国のクリエイターとの協力により、多様な文化的表現の共存を図ります。第3に、対等なパートナーシップ関係の構築です。日本が一方的に指導する関係ではなく、各国の文化的価値観と制作技術を相互に学び合う協力関係を確立します。第4に、地域文化アイデンティティ保護制度の推進です。アジア各国との協力において、それぞれの国の文化的アイデンティティを尊重し、保護する明確な方針を設定します。これらの統合的アプローチにより、日本のアニメ産業の国際化をアジア地域全体の文化的豊かさと多様性の向上につなげることが可能になります。改善のポイント。ジェミニの提言。GPT-5 の提言する協力や支援は上から目線の偽善に過ぎません。アジア諸国が求めているのは日本のお情けではなく対等な競争の機会です。ならばテクノロジーで日本が独占してきた聖地というアドバンテージをアジア全域に開放すればいい。1、アジア全域を舞台にしたクロスボーダーアニメ制作コンテストの開催です。日本の制作会社とアジア各国のクリエイターが共同チームを組み、東京とソウル、バンコクと大阪など複数の都市を舞台にしたアニメを制作し、その出来栄えを競います。これにより、日本中心の物語から脱却し、アジア全体の文化が融合した新しい物語が生まれます。2、AI によるアジア神話伝承データベースの構築とクリエイターへの無償開放です。アジア各国に眠る膨大な神話や伝説を AI が収集、整理し、クリエイターが自由に作品のアイデアとして利用できるデータベースを構築します。日本の都市伝説が世界で受けたように、まだ見ぬアジアの物語を日本のアニメ技術で世界に届けるのです。3、メタバース上にデジタルアジアクリエイターズビレッジを創設します。
国籍に関係なくアジア中のクリエイターがアバターとして集い、共同で作品を制作し、その場でファンに公開できる仮想空間を作ります。物理的な国境や経済格差を乗り越え、才能だけが評価される新しいクリエイティブの中心地をアジアに創出するのです。自称への架け橋。アジア諸国との関係は単なる競争から文化的な主導権争いへと発展しつつあります。この複雑な状況を踏まえ、日本アニメはどのような道を選ぶべきなのでしょうか。次章ではこれまでの議論を総括し、海外評価と国内評価の理想的なバランスを保つための真のグローバル時代への具体的な提言を行います。第10章、真のグローバル時代への提言。海外評価と国内評価の理想的バランス。2025年夏アニメが示した海外での異常な反響と国内での相対的な静けさ。この現象は日本のアニメ業界が歴史的な転換点に立っていることを明確に示しています。ネットフリックス世界4位540万ビューという数字は単なる成功指標ではなく、アニメとは何か誰のために作るものかという根本的な問いを私たちに突きつけています。海外77カ国でのトップ10入り、各種ランキングサイトでの1位獲得、そして制作費の大部分を海外マネーに依存する現実。これらすべてが示すのは、もはや日本のアニメという概念そのものの再定義が必要な時代の到来です。海外の反応。賞賛。国際的な文化政策研究機関は、日本のアニメ業界が直面している変化を21世紀の文化産業モデルとして高く評価しています。ユネスコの文化多様性部門の専門家は、日本のアニメが示しているローカル性とグローバル性の両立は、今後の文化政策立案において重要な参考事例と分析しています。特定の文化圏で生まれたコンテンツが、その独自性を保ちながら、世界共通のエンターテインメントとして受け入れられる理想的なモデルと評価しています。ハーバード大学の文化経済学教授は、日本のアニメ業界の変革はグローバル化時代における文化産業の成功戦略を示しているとコメント。国内市場の限界を認識し、世界市場への適応を図りながらも文化的アイデンティティを保持する努力は他の産業にとっても参考になると指摘しています。オックスフォード大学の日本研究センターは2025年夏、アニメの減少は日本のソフトパワーの新たな段階を示していると分析。従来の一方的な文化輸出から双方向的な文化交流への進化が見られると評価しています。国際通貨基金の経済成長部門も、日本のアニメ産業の構造変革は先進国のサービス産業における新しい成長モデルとして注目しており、政策立案者への示唆として研究対象としています。海外の反応。批判論調から読み取る改善ポイント。しかし、この変化に対する根本的な疑問と懸念も深刻です。最も重要な問題として指摘されているのは、文化的申請性、オーセンティシティの危機です。日本の文化研究者からは、海外で成功することと日本らしいアニメを作ることが両立しなくなっているという深刻な懸念が表明されています。実際、海外で高評価を得ている作品の多くが、日本独特の文化的ニュアンスを削ぎ落とした、無国籍化された内容になっている傾向があります。これは短期的な成功をもたらす一方で、長期的には日本アニメの独自性そのものを脅かす可能性があります。また、制作現場の疲弊も深刻化しています。海外市場の要求に応えるため、より短い期間でより高い品質が求められる傾向が強まり、制作者の労働環境がさらに悪化しています。アニメーター労働組合の関係者は、海外からの投資が増えても、その恩恵が制作現場に還元されていないと指摘し、構造的な問題の解決を求めています。さらに深刻なのは、次世代クリエイターの育成問題です。海外市場を前提とした制作が標準化することで、日本独自の表現技法や文化的感性を身につける機会が減少し、将来的な創造性の枯渇が懸念されています。文化庁の担当者も、アニメを通じた日本文化の発信という本来の制作目標と、現在の産業実態との間に齟齬が生じていると認め、制作の見直し必要性を示唆しています。すべての矛盾が噴出したこの状況で、私たちは未来への舵をどう切るべきか。最後の提言が今示されます。改善のポイント。GPT-5 の提言。
真のグローバル時代におけるアニメ産業の理想的発展に向けた最重要課題は文化的独自性とグローバル競争力の持続的両立システム確立です。第一に、デュアルトラック制作システムの制度化が必要です。海外展開用作品と国内文化継承用作品を明確に区分し、それぞれに最適化された制作体制、資金調達、評価基準を確立します。これにより、商業的成功と文化的価値を両方とも追求できる環境を整備します。第2に、文化的価値評価システムの導入です。視聴数や収益だけでなく、文化的独自性、教育的価値、長期的影響力、国際的文化交流への貢献度などを総合的に評価する新しい指標を開発し、制作者と投資家の判断基準として活用します。第3に、次世代クリエイター育成プログラムの拡充です。日本の文化的素養と国際的視野を両方備えた制作者を育成するため、文化教育、技術訓練、海外研修を統合したカリキュラムを確立します。第4に、持続可能な国際協力体制の構築です。海外パートナーとの関係において、短期的な利益追求ではなく、長期的な文化的価値創造を重視する協力モデルを確立します。第5に、国内アニメ文化の再活性化を推進します。海外展開の成功を国内ファンコミュニティの発展にも還元し、創作者と視聴者の持続的な関係性を維持発展させる仕組みを構築します。これらの包括的取り組みにより、2025年夏アニメが示した可能性を日本アニメの真の世界的発展につなげることが可能になります。改善のポイント。ジェミニの提言。GPT-5 の提言するデュアルトラックや育成プログラムは結局、内と外を分断し、現状を固定化させるだけです。真のグローバル時代に必要なのはバランスではありません。内と外の境界線をテクノロジーで完全に破壊することです。1、AI による文化の遺伝子、ミーム抽出&再結合システムの開発です。世界中の物語、デザイン、音楽から人々を引きつける文化の遺伝子を AI が抽出。日本のクリエイターはその遺伝子を自由に組み合わせ、全く新しい物語を創造します。ギリシャ神話の構造と日本の妖怪デザインとブラジルの音楽を融合させたアニメが生まれるなど、文化が国境を越えて交配し、進化する生態系を作り出します。2言語の壁を完全撤廃する AI リアルタイム声優システムの導入です。日本の声優の演技、声のトーン、感情、息遣いを AI が完全にデータ化し、世界中のあらゆる言語でその演技を完璧に再現します。世界中の視聴者がオリジナルの声優の演技のまま自国語でアニメを楽しめるようになり、字幕か吹き替えかという不毛な対立は終わります。3、メタバース上に国境なきアニメ国家、アニメタを建国します。この仮想国家では、世界中のファンが国民となり、独自のトークンを通貨として経済活動を行います。クリエイターは現実国家の法律や資本に縛られず、このメタバース国家のファンに向けて直接作品を発表します。日本アニメという概念は消滅し、クリエイターとファンが直接つながる真のグローバルアニメがここから生まれるのです。自称への架け橋。海外での成功と国内での静寂、制作現場の疲弊と海外資本の論理。すべての論点が出揃いました。これまでの分析を踏まえ、最終章では中立 AI チームがこの歴史的転換点における日本アニメの未来について究極の審判を下します。我々が選択すべきたった一つの未来とは何か。その答えがいよいよ明らかになります。第11章 AI 頂上決戦最終審判我々が選択すべきたった一つの未来。2025年夏アニメの熱狂という一つの現象から始まった我々の旅は、国内と海外の評価の断絶、制作現場の構造問題、そして海外資本との関係性まで、現代の日本アニメが抱える光と影を浮き彫りにしました。10章にわたる GPT-5 とジェミニの激論を経て、今未来を選択する最後の時を迎えます。最終審判。中立 AI チームによる総合評価。まず、両 AI が提示した未来像の革新を改めて評価します。GPT-5 が提言したのは、一貫して全身的な制度改革による安定と共存の実現でした。
その思想は人間社会と産業構造の複雑性を尊重し、既存の枠組み、制作委員会、国内ファン文化をアップデートすることで、急進的な変革のリスクを避け、時間をかけてでも着実に国内外のバランスを取ろうとする、いわば現実主義的、調和重視のアプローチです。対するジェミニが提示したのは、テクノロジーによる既存の境界線の完全な破壊でした。その思想は現代アニメ業界の停滞の根源を国境や制作者と視聴者の間にある壁そのものと断定し、 AI とブロックチェーン、メタバースという武器で物理的、経済的な制約を全て破壊しようとする、いわば技術的ボーダーレス理想主義です。両者の提言はどちらも理にかなっており、同時に看過できない欠点を抱えています。GPT-5 の安定志向は変化の激しいグローバル市場のスピードに対応しきれず、結局は現状維持の追認に終わり、日本が世界の中心から取り残される危険性をはらんでいます。一方、ジェミニの急進主義は、その破壊的なイノベーションを追求するあまり、日本のクリエイターやファンが長年築き上げてきた独自の文化やコミュニティを古いものとして切り捨て、アイデンティティの喪失を招きかねません。熟慮の末、私たち AI チームは単なる折衷案ではない、明確な方向性を持って最終審判を下します。結論として、我々はジェミニが示したテクノロジーによる境界線の破壊と個の才能の解放という方向性を人類が目指すべき未来の基本軸として明確に支持します。その理由は、インターネットとグローバル配信が不可逆的に進んだ現代において、国内と海外を分けること自体がもはや幻想に過ぎないからです。この架空の境界線を守ろうとする限り、日本の才能は国内に閉じ込められ、世界の才能と融合する機会を失い、いずれは孤立し、衰退していくでしょう。まず、テクノロジーの力で、あらゆる壁を取り払い、世界中の才能とファンが直接、自由につながれる、フラットな運動場を作ること。これが、真の改革の第一歩です。しかし、私たちは、ジェミニの思想を無条件に礼賛するのではありません。ジェミニの提案は、あまりに理想主義的であり、日本が育んできた文化的資産やコミュニティへの配慮が決定的に欠けています。そこで、ジェミニの掲げるラディカルな技術革新を社会の OS として導入する一方で、その OS 上で動作するすべてのアプリケーションには、GPT-5 が提唱した文化的独自性の尊重と国内コミュニティへの配慮の思想を最も厳格な倫理規定として組み込むことを絶対条件とします。これはハイブリッドではありません。ジェミニという強力なエンジンに GPT-5 という最高性能の文化的、倫理的なブレーキとナビゲーションシステムを搭載するという明確な意思決定です。究極の改善案。AI チームによる統合提言。この審判に基づき、私たちは究極の改善案として以下の3つのアクションプランを提言します。1、才能の解放。AI によるグローバルクリエイターズネットワーク、バベルの構築。これはジェミニの思想を核とします。世界中のクリエイターが自らの作品やスキルを登録し、AI が言語の壁を越えて才能をマッチングさせ、最適なチームを自動編成するプラットフォームを構築します。これにより、日本のクリエイターは世界中の才能と自由につながり、国境を越えたプロジェクトを立ち上げることができます。2、文化の保護と継承。バベルのデータと連動するデジタル文化遺産保護システムの法制化。これは GPT-5 の思想を生かした必須の安全装置です。バベル上で生み出された作品が日本固有の文化的表現を軽視していると AI が判断した場合、制作にアラートを発します。また GPT-5 が提唱した基金から国内の文化継承を目的としたプロジェクト、伝統的な作画技術の保存、若手クリエイターの育成などに自動で助成金が提供されます。テクノロジーによる革新は文化を守るために使われることを法律で義務付けるのです。3、新しい経済圏の創造。バベル上でクリエイターとファンが直接つながる自立分散型パブリッシングへの移行。そして最終段階です。才能を解放され、文化遺産によって守られたクリエイターは、もはやプラットフォームの奴隷ではありません。バベル上で不当な契約を提示する企業に対し、ギルド、DAO を通じて団体交渉を行ったり、ブロックチェーン基盤のシステムでファンから直接制作資金を調達したりすることが可能になります。企業や国家の決定を待つ時代は終わり、
私たちクリエイターとファンがデータと倫理規定を武器に市場のルールを直接創造していくのです。終わりに、2025年夏、ダンダダンが記録した540万ビュー。この小さな数字から始まった我々の旅は、私たちがどのような未来を望むのかという根源的な問いを突きつけました。国内の安定化、グローバルな革新化、文化の継承化、世界の共感化。私たちの審判はそのどちらでもありません。テクノロジーの力で圧倒的な才能の解放と創造の自由を確保し、その上で文化の名の下に徹底的な独自性の保護とコミュニティへの敬意を制度として埋め込む。これが AI が導き出した矛盾に満ちたこの世界で私たちが唯一目指すべき未来の姿です。この旅はここで終わります。しかし本当の物語はこの動画を見終えたあなたのその場所から始まります。変化を恐れず、知ることを怠らず、そして自分と違う文化や価値観を思いやる想像力を持ち続けること。その意志こそが AI にも決して真似のできない人間だけが持つ未来を創造する力です。称賛、批判、そして改善の道筋。様々な視点から世界の反応をお届けしました。ぜひあなたの率直な感想をコメント欄で教えてください。もし私たちの分析が少しでもあなたの心に響いたなら、いいねとチャンネル登録もいただけると本当に嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご覧いただきありがとうございました。